ポートレートの魅力ですけど、人がシーンに加わるとその風景にストーリーが生まれるってことに徐々に気がついてきて、儚さとか切なさとかそういったものを埋め込んでいくというか、風景だけじゃなかなか、風景を見る人ってやっぱりそこでいろいろなことを感じると思うんですよね。それをちょっと集約できるような、そこで面白みを感じて人を撮るようになりました。 XT5 の印象なんですけど、もう本当に変わらないっていうのが第一印象で、これ悪い意味ではなくて、操作系とかももう何も迷いもなく同じように使えるという感じでした。まあ、まずはセンサーが新しくなっているんで解像感が上がってて、まあ、今回ちょっと花火の撮影とかしたんですけど、その煙の描写であったり、あと飛び散る火花の感じであったり、それがすごいリアルに映ってて、あと逆光時とかの髪の毛の質感とかもものすごいこう一本一本綺麗に描写されてる感じがありました。 T4 もかなり良かったんですけど、まあ、場面場面でちょっと溶けた感じみたいな感じの描写になったりするとこあったんですけど、 XT5 はそういうとこでもシャープに出してくれてるんで結構差があるなという感じはしました。まあ、オートフォーカスの進化についてはそうですね、まあ、やはりより正確に高速になってるんで合わせたい時にパッと合ってくれる、セレクトの時に見てても、まあ、バツをつける回数がかなり減ってきたっていうのもあると、まあ、あと顔認識が相当強くなってるんで、モデルがこううつむいたりこう横向いて、一瞬この XT4 とかだとロストしてしまうようなシーンでも食いついてきて、また顔戻した時にスッと合ってくれるんで、まあ、まあかなり撮影が楽になりました。三軸チルトの背面液晶は本当戻ってくると思ってなかったんでびっくりなんですけど、ワンアクションでこうパッと広げてパッと撮れるんで、こうとっさのシャッターシーンとかシャッターチャンスに対応しやすくなって、もうものすごい楽になります。 T5、まあ、18万分の1まで切れるようになったんで、明るいレンズで日中開放で撮りたいっていうそういう時にものすごい活用できて、しかもあの ND フィルターを使わなくてよくなるんで、まあ、そういった手間も省けるようになったなと思ってます。フィルムシミュレーション自体の感想となると、まあやっぱり表現の幅を広げてくれるっていうのがあって、まあ、スティアって結構人の肌を撮るのに適してるっていうやつなんですけど、結構そのまんま風景とか撮ったり空とか撮ったりしていい色出るんで、その思いがけない発見を生み出してくれるシステムだなというのは思ってます。まあ、ノスタルジックネガは、まあ、最近の流行りの色になるんで、まあ、積極的に使ってて面白い色だなと思います。やっぱ新しいものは絶対否定しないように、それを取り込んでって自分の表現をどんどん変えていかないと、進化していかないと、まあ、生き残れないっていうのはずっと言ってるんで、とにかくいろんなものを取り込んでって、で自分がどう進化していくかですよね。美しいものを自分がどう表現してさらに美しく見せていくかっていう部分がウェイト大きいんで、まあ世の中が美しい限り撮っていくみたいな感じですね。